TVN ある日、うちの玄関から滅亡が入ってきたの台本読みの現場が公開された。パクボヨン、ソイングク、イスヒョク、シンドヒョンをはじめ、初めての台本読みから息の合った様子を見せ、すでに俳優陣の共演への期待が高まっている。2021年上半期に放送予定の TVN の新たな月日ドラマある日、うちの玄関から滅亡が入ってきたは、消えていくすべてのものの理由となる存在滅亡と、消えないために命を懸けて契約をした人間、ドンギョンのハラハラする命を担保にしたファンタジーロマンス。ドラマビューティーインサイドのイムメアリ作家と家族ですで温かい笑いを届けたキョンヨンイル監督が意気投合し、期待を集めている。台本読みの現場には、キョンヨンイル監督とイムメアリ作家をはじめ、パクボヨン、ソイングク、イスヒョク、シンドヒョン、ウヒジン、SF9 ダウォン、チョンジソ、イスンジュン、ソンジュヒ、チェソユンなど、主要出演メンバーが参加し、共に台本読みを言った。タクドンギョン役のパクボヨンは、共演できてとても嬉しい。ご迷惑をおかけしないよう、精いっぱいやる。撮影の時間が幸せで楽しいものとして、思い出になったら嬉しい。と挨拶を述べた。本格的に台本読みに入るや、パクボヨンは、しっかりとしていて、愛らしい魅力を発揮する一方で、想定外の運命にぶつかり、変わっていくドンギョンを繊細な感情の演技で表現。現場にいるすべての人を引き込ませた。一方でミョルマン役を演じるソイングクは、共演しながら、見て多くを学びたいと述べ、目を引いた。以後、ソイングクは消えていくもののすべての理由となる存在、ミョルマンのキャラクターに完璧になりきり、現場を一気に圧倒した。特にセリフの合間合間の呼吸、言葉遣いの変化で、とぼけた感じと冷徹な感じを行き来する魅力を表現し、劇中の姿への期待をより高めた。何よりパクボヨンとソイングクは、初の台本読みにもかかわらず、息の合ったやりとりを見せたとのことだ。存在を超えた二人のロマンスに関心が高まる。制作スタッフは、時間が経ったのにも気づかないほど、楽しく夢中になれる台本読みだった。パクボヨン、ソイングク、イスヒョク、シンドヒョンをはじめ、出演陣の共演とシナジー効果を確認できた。とし、心臓がドキドキするときめきとを届ける新しいファンタジーロマンスとして近いうちに放送されるので、大いに期待してほしいと語った。同ドラマは今年上半期に放送予定だ。レイシックスジャエ、ゲーム放送中に不適切発言で謝罪。キャラクターで18禁行為。ファンから指摘相次ぐ。新型コロナによる引きこもり生活で、韓国の小学生の成人向け動画利用率が 33.8% に急増。日本に到着したサッカー韓国代表。新型コロナ対策での朝食風景。日韓戦は25日に横浜で開催。日韓の親善 AA マッチは10年ぶりとなる。